色だけだった。すごい。いいですか？すごい。泳げばよかったじゃん。だってこの人勝手にずっと下で泳いでるよね。飛んだ後ね。前に飛ぶ前に。前、すぐ前に。こうですか？ジャンプすればいいの？普通にジャンプすればいいの？ジャンプってどうだっけ？大丈夫か？あ、そうか。